야릇한 소리를 흘리며 우주를 항해하는 저남 아가루타. 한 쌍의 남녀가 뒤엉켜서 벌이는 무언가의 훈련에서 나오는 민망한 소리였죠. そうかって行き過ぎです。ごめん、ここ？違います。あと1.5センチ右です。そうか。 훈련 장면은 여러분의 상상이 맞습니다. 여튼 한창 뜨거운 아가루타의 뒤를 해적선이 바짝 뒤쫓고 トラクタービーム発射。 아가루타를 사로잡아 버리는데 아가루타를 포획한 이는 바로 우주 해적 자니스 샹크라는 또 다른 해적의 의뢰를 받은 것이었죠. 早かったな。いい腕だ。それより報酬の1億ゴールド用意しとけよ。どうしたの、母さん。どうやら誰かが私たちを捕まえたようです。どうしよう、母さん。太陽、あなたは今日で18歳、大人の仲間入りです。ですから私以外の人とのコミュニケーションを許可します。今まで教えてきた知識を役立て、たくさんの人と楽しく愉快に気持ちよくお付き合いするのです。でも母さん。その呼び方も改めましょう。今日からはただの K と呼びな。ケイトはもうできないの？ 아가루타의 컴퓨터 유기인형 K 그리고 K를 엄마처럼 따르는 고아소년 다이오. 이제 그들의 훈련의 성과를 실전으로 보여줄 때가 왔습니다. 全員速やかに降伏しろ。全員と言ったろうが。アッカルターには私たちしかおりません。僕は太陽。彼女は母さん。 K です。人質って何をすればいいんですか？そうだな。とりあえず館内の掃除でもしてもらおうか。ああ、もう鬱陶しい。ついてくんな。それにしてもなんでシャンクはあんなおとぼけコンビに大金かけてんだ。やっぱりあの船に何かあるのか。引き出してみるか。うわ、なんだ以上事態発生ですから、何者かがジャニス様の極秘システムを作動させてますね。あの海岸。 싱글인 자니스의 외로움을 달래주는 유일한 낙인 미소년 게임을 건드린 다이오. 何ですか？ああ、ジャニスさん。これは私のゲームだ。勝手にいじるわんじゃない。かりました。じゃあ切ります。セーブしないと。はい。リリカルマジック、リリカルマジック。胸のドキドキ伝えたくって朝もやの中をかけてゆく。 여기에 자니스의 비밀일기를 찾아서 낭독하는 K까지. まあこれは。見るんじゃねえ。はあ、今日も私は一人ぼっち。星の王子様が迎えに来てくれればいいのに。日記を読これ下着ですか？む。こらこら。 그렇게 자니스의 해적선을 구석구석 청소하던 그때 두 사람은 단단하게 봉인된 어느 방 앞에 다다르는데 なんだろう、この部屋。勝手に開けてみましょう。お邪魔します。 봉인을 풀고 들어온 그 방은 짐승이 손톱으로 긁어놓은 듯한 흔적이 가득한데 두 사람은 몰랐죠. 그 방엔 자니스의 비밀이 있었다는 것을. ジャニスさん、これは一体どういうことですか？シャンクに引き渡すまでこいつはここにいてもらう。太陽、私は大丈夫です。ジャニスさんとお話ししてらっしゃる。教えた通りに仲良くするのです。教えてくれた通りに。 K가 다이오에게 몸으로 가르쳐준 그것. 자니스는 그것이 얼마나 치명적인 것인지를 그때는 몰랐죠. 수상한 두 사람의 관계를 파악하기 위해 자니스는 다이오를 자신의 방에 앉혀놓고 だいたいお前らどういう関係なんだ。カンさんとか呼んでたが親子か。 K は僕を育ててくれたんです。僕が大勢の人と出会い仲良くできるように。またわけのわかんねえこと言ってんじゃねやめてください。 이거였죠. 여자를 단번에 무장해제 시켜버리는 다이오의 스킬. って何をしたお前。はあ、すいません。ついツボを押しちゃいました。ツボ。はい、気持ちよくなるツボです。手を出してください。気持ちいいですか？もうメロン。ジャニスさん、ちょっと横になってください。何をする気だ。もっと気持ちよくなるツボがあるんです。 그렇게 다이오는 K에게 터득한 스킬로 자니스를 무너뜨려 버리는데 그때 다이오에게 무언가의 위험이 닥칠 것을 예감하는 K.
どうしたんですジャニスさん。 그 위험은 이거였죠. 자니스는 남자를 품으면 맹수로 변하는 개량형 실험체. どうしてこんな。 그녀의 정체를 파악한 K가 나서고 教えた通りしっかりコミュニケーションするのですよ。大丈夫大丈夫、優しくするからね。行くよ。 짐승이 된 자니스를 다시 돌려놓기 위한 커뮤니케이션이 다시 시작됩니다. 그녀의 저주받은 몸은 실험체로 태어나고 버려졌던 그녀의 어린 시절로 거슬러 가는데 4歳の時だった。サーカスの団長が拾ってくれたんだ。17歳の時だった。団長が私に。初めてだったけど別に嫌じゃなかった。でも終わった時には団長の死体が転がってたよ。獣になった私の仕業だった。挙句の果てにたどり着いたのがこんな海賊家業ってわけさ。あの部屋にあった傷はご自分を殴っていた時につけたものですね。誰かを抱けば殺しちゃうから。私は誰とも愛し合えない女なんだ。 그런 와중에 아가루타를 넘겨받으려는 샹크의 해적선이 도착하고 僕たちをシャンクに引き渡すんですかジャニスさん。 거에게 보상금과 자신을 각성시켜준 다이오. 그 사이에서 고민하는 자니스는 결정합니다. 受け取りな。 アカルタを捕捉しました。よし。 하지만 아가루타를 넘겨받은 샹크가 뒤통수를 때려버리는데 바로 자니스가 예상했던 상황이었죠. 落ちてね。何？アカルタが？いえ、あれは偽物のようです。艦長、レーダーが錯乱してます。おそらくあの破片による障害かと。ああ！前方に何事だ？アカルタ、戦士文明の偉大なる遺産。ついに。反部出弾装填完了。ファイヤー。 그렇게 아가루타는 샹크를 우주 저 멀리로 날려버리고 やりましたね。 두 사람은 다시 먼 여행길을 떠나려는데 じゃあジャニスさん失礼します。おいおい、私を置いてく気か？私を止められるのはお前だけなんだぜ。 그렇게 이들 사이에 자니스가 합류하게 됩니다. さあお勉強を続けましょう。 안 그래도 필요했던 훈련 도구, 이 롬만 빠삭했던 유기인형 K는 다이오에게 가르칠 수 없었던 것들을 자니스를 통해 가르치려 합니다. こんなもん着せて何させようって。なんだこりゃ。人の船のブリッジに何十万を立てんだよ。では始めます。太陽の上層教育シリーズその265、新婚夫婦のラブラブディナータイム。でもこれって教育の一環です。どうするの？見るのです。太陽、これが男の人が泣いて喜ぶ裸エプロンというものです。私はこれまでさまざまなタイプの太陽に教育してきましたが、現に深きは生の道。まだまだやり残したシチュエーションは数多く。お味噌汁おいしいよジャニーさん。よかった。そういえば K、 前に探すものがあるって言ってたけど。バージニアはアッカルターの中枢回路です。私が本来の目的を遂行するにはどうしても必要なものなので。でもどうやってバージニアを探せば。アクセス OK。 モニターに出してくださいな。今日は豪華客船ミレニアムールにあるのよ。 K가 찾는 버지니아라는 물건은 중무장한 초거대 여객선에 보관된 고대 유물, 우주재벌인 여객선주의 컬렉션이었죠. やめときな。海賊船一隻で乗り込んでったって逆に強沈させられちまうのが関の山さ。まともにやり合っても勝ち目はないさ。 영세한 해적 따위는 접근조차 불가능한 중무장 여객선. アルバイトね。はい。 그렇게 버지니아를 찾기 위해 여객선에 잠입하는데 よろしくお願いします。 하지만 이들은 미처 몰랐죠. 이들의 계획을 해킹한 샹크가 이곳에서 그들을 기다리고 있었다는 것을. 必ず見つけてみせる。わあ、綺麗だな。あら、先客がいたのね。こんにちは。 다이오는 이 배의 선장 마사와 마주치고
考え事をしたくなった時によくここに来るの。気持ちが安らぐわ。 처음 만난 사이지만 마사는 다이오에게 마음을 털어놓고 마사는 자신의 고민거리를 다이오에게 털어놓는데 꽃다운 나이를 여객선에서만 보내는 선장 마사. まあ流れ星。あの星に願いを込めれば今度こ 그녀의 고민은 바로 이거였죠. そお願いです。どうか今度の旅で素敵な出会いがありますように。素敵な男性と巡り合いたい。 남자를 만나고 뜨겁게 불태워보는 것이 그녀의 소원. それであなたは船乗りになりたくてここに来たの？いえ、バージニアをもらいに来たんです。 동시에 다이오는 매력 스킬을 발동하고 くれませんか？すごいことをさらりと言うのね。はあ、ダメダメ。保管庫の鍵は船長の私しか持たされていないの。船長室に来られるようになったら渡してあげる。 마사는 잘하면 줄 수도 있다는 야릇한 여지를 남기며 사라지고 どうも、太陽です。バージニアをもらいに来ました。またさっきの続き？こんにちは。こんにちは。お邪魔しま失礼します。 다이오가 마사를 무장해제시키는 사이 보관고의 열쇠를 획득한 자니스가 버지니아를 찾아 나섭니다. 하지만 문제는 지금부터였죠. 間違いありません。あれは手配中の海賊です。船長室に押し入り、今第7ドックへ降りていくはずです。 샹크가 그녀들을 우주군에게 신고해버리고 もう少し我慢して。艦長、例の海賊が動き出しました。こんな時にすぐに行くわ。おい、バージニアは手に入ったぜ。長いは無用、サクサクっと。お前らやりすぎと違太陽。 그녀들은 출동한 우주군에게 사로잡히고 맙니다. 武器を捨てておとなしく投降しなさい。誰が通報しやがった？人質に危害を加えたり抵抗するような場合は強行手段に移ります。 그렇게 그들은 함장 크레아가 이끄는 우주군에게 붙잡혀버리고 맙니다. 誰かが通報しやがったんだよ。くそ。誰が？私にわかるか？そんなことより、なんで私だけこんな無様な格好なんだよ。 바로 그때 철창 너머 야동을 보고 있는 간수를 발견하고 に貸した元金利息が積もりに積もって締めて100両。今日こそ耳揃えて返してもらうぜ。そうか。 이 와중에도 K와 다이오는 시청각 교육의 기회를 놓치지 않습니다. どうしても返せねってんならおみよの体で払ってもらおうが。そんなヘイ、体で払うってどういう意味なの？借りたお金の代わりにスキンシップをさせろということです。太陽の上層教育シリーズその266。何なの？殿方は時に強制的なスキンシップでより大きな興奮を得ることができるのです。どうだここでやめっか。先人の残した名言には嫌よ嫌よも好きのうちとあります。口では嫌がっていても攻略次第でより深く仲良くなることが可能なのです。こら、間違った正式を教えるんじゃない。つまりあの少年は人質なのですね。はい。わかりました。彼だけは釈放します。では。太陽。釈放だ。 그렇게 마사 덕분에 홀로 풀려난 다이오. 그는 동료들의 석방을 위해 크레아가 있는 함장실로 향하는데 なんだろ 함장실 앞에 쌓여있는 박스들. 바로 꽃을 만드는 투잡을 하고 있는 크레아의 일감들이었죠. よし、これで107個。やっと1700ゴールドか。う。クレアさんですか？返します。借金は必ず返します。ただあと一月だけ待ってください。あと一月？おお、 여기서 다이오는 간수가 보던 동영상의 장면들을 떠올리고 ふざけるんじゃねえ。どうしても返せねえってんなら、体で払ってもらうぜ。これ。回れ。何すんのよ。へっへっへ。この体ならいい客がつくってもんだ。 말도 안 되는 방법이지만 여기에 다이오의 스킬이 더해지자 こん
んなことしてる場合じゃ。 이게 또 먹힙니다. あなた誰？太陽です。借金取りの人じゃないの？はい。 빚을 갚기 위해 투잡을 뛰고 있던 크레아. 그녀에겐 슬픈 사연이 있었죠. 班長の給料なんて親の残した借金の返済で全部パーよ。こんな内職じゃちょっとした小遣い程度にしかならないし、全額返済なんて何万年かかるやら。そうなんですか。その人が私に何の用なの？ケイとジャニスを釈放してほしいんです。はあ？そんなことできるわけないでしょ。あの人たちは海賊なんだから。あれには事情があったんです。海賊なんか逃がしたらよくて降格、悪くしたら軍法会議で首よ首。僕の言うことを信じてもらえないんですか？だってまだ会ったばっかりだし、お互いのことよく知らないし。 크레아는 또다시 슬슬 무너집니다. ああ、そういう時はいい方法があります。お互いに知り合う方法。は？スキンシップです。それはさっきやったでしょ。嫌よ、そんなことしてる暇ないのよ。いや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 い
わかったよケイ。はい。金を返さねえ結ぶためこいつで往生しやが。 그렇게 크레아에게 기어이 항복을 받아냅니다. クレアさん、ローのマスターキーは。そこにあるから勝手に持ってってって言ってるでしょ。答えろ。なぜバージニアを奪おうとした？目的は何だ？ 조사를 받던 K 앞에 샹크가 난입하고 K를 납치하려는 샹크. 그랬죠. 샹크의 목적은 처음부터 K를 차지하려는 것이었습니다. 船内でテロ発生。船内でテロ発生。シャンク、あの野郎。助けなきゃ。ちょい待ち。相手が銃持ってんならこっちも武装しないと。でもどうやって。太陽、手っ取り早く済ませない。繰り返す。艦内にテロ発生。 K를 데리고 빠져나가려는 샹크. 止まりなさい。 다이오를 위해서 마사가 그들을 막아서는데 あんな無様な格好をさらした船長さんが勇ましいことですね。船長こそ武器を捨ててください。あなたは部下 A、 なぜこんなことを。いつも名前も決まってない私に無茶な命令ばっか押し付けて、そんな船長に耐えきれず海賊にでもなってパッと嘘を晴らそうと思ってた矢先にシャンク様に声かけられて、もうな形勢逆転、床に這いつくばるのはあなたの方でしたな。太陽、獣がなんということだ、私の計画が。 그렇게 K는 무사히 구해지고 K3 必ず手に入れてみせる。お前は私のものだ。マサさん、僕たちは海賊たちを追います。気をつけて太陽。戦艦。 샹크를 쫓으려는 그때 그들에게 다가오는 대규모의 우주군 함대들이 포착되는데 お嬢艦長めが何しに来たのやら。 왠지 다이오에게도 쉽지 않을 포스의 우주군 총사령관의 등장 장면을 마지막으로 본작은 마무리됩니다. 열린 결말이라는 의도인지는 모르겠습니다만 떡밥만 잔뜩 뿌려놓고 난데없이 끝나버려서 혹시 이기가 따로 있는 건지 찾아봤는데 워낙 마이너한 작품이라 관련 정보를 찾기가 쉽지 않네요. 혹시 아시는 분이 계시다면 댓글로 공유 부탁드리겠습니다. 그럼 전 다음 영상으로 다시 뵙겠습니다. 오늘도 감사드립니다.